どうも、マリです。今回は静岡県にございます、竜葉昆虫自然観察公園という、その公園自体は、ね、広大な自然の公園なんですけれども、そこにあるこの昆虫館の方に、来ております。こちらの昆虫館ね、一時期ゴキブリの特別展示をやってたんで GKB48 がいて、すごい話題になってたところなんですけれども、今回こちらの、虫をですねご案内していただけるということで参りましたので、早速見させて。こちらが、竜葉昆虫館の職員の静野さんですね。はい、ゴキブリ人ゴキブリが好きです。そうですね。ちょっと前までここでね、ゴキブリの展示やってたんですよね。そうですね、ゴキブリ展やっておりました。今がこの、カブトムシ、クワガタ、はい、この展示をやってらっしゃって、まあ、基本的に竜葉昆虫館はもう虫を普段展示されてるから。そうですね、昆虫とか、まあ、その他の生き物もやってますね。でカブトムシ、クワガタとゴキブリ以外にもいろんな生き物があって、こう見てください。ナナフシがこういくつか展示されてるんですけど、中でもこのスダナナフシ、日本で一番重たいナナフシっていうことなんですけども、わかりますかね？ここの、あ、これくっついてるやつ、やばいですか？この俺の指がこのぐらいで、ちょっと遠近法でわかるかわかんないかもしれないですけど、俺の人差し指と同じぐらいの太さがありますね。出してみますか？あ、いいですか？はい。変な液体がされますんで、でもすでになんかちょっとミントの香りするじゃないですか。あー、本当ですね。ちょっとなんか匂いしますね。掴むとミントの香りする変な液体出すんですよね。そうです。どの辺掴むと出るんですか？あ、どこ、あ、なんか気分によってですか？気分によって。結構飛ぶのでまくった方がいい。ちょっとこれアップしてください。この話を、体をこう優しくこうゆっくり持ち上げる感じですかね。足持つと外れるの で、 ですか。あ、意外と早い。でこう手出せばうまく。でかっ、こんなん日本にいるんですか？いますね。やばくないですか？あ、取れました。今取れたかな。ピシュッてかっかもう一回ガッつかめばいいですか？あ、すんげえミントの香りする、本当に。あ、出したよ。こうやって出すんですよ、白い。これ今出てますよね、出たところ。早い。あ、ほんとここ、え、ここどっから出してるんですか？これここから出してるんです。俺は嫌いじゃないですか。あ、本当ですか？うん、僕は嫌いです。このミント、そう、生臭いですね。生臭くなくないですか？あんまり ミント感はありますけど、生臭いはそんな、そこまで。ケースの数がショップ以上ですね。だいたいこのほとんどがゴキブリですね。静野さん、なんかおすすめのゴキブリありますか？そうですね、ルリゴキブリとかは結構綺麗で、はい、ルリゴキブリは日本一綺麗と言われているゴキブリ。こちらが日本一綺麗と言われている、本当に名前の通りルリ色の、そうですね、ゴキブリ。オスの方が綺麗なので、この子はオスでより綺麗な、はい、メスはもうちょっとこう鈍い色をしてますね。そうなんですね、はい。早いんですよ。早いんですよ。で、羽化したばっかの子なんで、かなり元気も元気で。ありがとうございます。はい。これ幼虫は地味なんですよね。そうなんです。幼虫は毛玉みたいな、この子が幼虫ですね。はい、羽がないので茶色くてちょっと毛が多くてですね。普通のゴキブリですよね。そうですね。羽は生えてないけど、丸っこくて可愛いですね。皆さん、これがルリゴキブリの幼虫でございます。これを見かけたら行くと。ありがとうございます。はい、ゴキブリ何種類ぐらいストックされてるんですか？何種類、おそらく70から80の間。、はい、もうちょっといるかもしれないですけど、ちょっと正確に数えてはないですね。あんま同じ種類でも場所によって分けてるので。あ、なるほどなるほど。ケースが多いっていうのはそういうところ。ヒメマルゴキブリ、はい、います。結構俺の一押しのゴキブリなんですけども。ここにまとまってる子ですね。あ、本当だ。うん、沖縄 の、 石垣とかね、その辺で結構取れるんですけど、はい、ヒメマルっていう名前の通り、まあ、ちっちゃくてダンゴムシみたいに丸まるんですよ、このゴキブリが。こう攻撃受けたりするとほら。ちょっと触覚出ちゃった。
可愛くないですかこれ。これ結構ゴキブリ感なくてね、ゴキブリ苦手な女性にもおすすめの一品となっておりまして結構飼いやすいですか。そうですね、飼いやすいです。すごい丈夫な虫なので。結構増えますもんね。増えますね、ゴキブリ初心者にもおすすめのゴキブリですよさらにこれの上位互換で言ったらあれなんですけども、これのでかい姫じゃない丸ゴキブリっていうのもいるんですよね。はい、います。丸ゴキは今ちょうどオスメスいますので、はい、ご覧ください。ほら、さっきのやつのでっかいバージョンみたいな見事なツヤ。こんななんかツヤツヤだと普通の甲虫みたいな感じでキモくないですよね。そうですね、ゴキブリ感ないですよね。オスも姫丸ゴキブリのオスだよって言われるとなんかキモくないですよね確かに普通に羽生えてるけど高貴な感じがしますオスの方がレアですもんね。そうですね、オスってなんか寿命短くてすぐなんか死んじゃうんですよね。なんかメスとちょっと違った場所で取れたり、葉っぱの上に普通にペトッと乗ってたりするんで、やっぱり取りにくいですね。オスの方がたくさん取れる。姫丸のオスも羽が生えてて全然見つからなくて、本当多分見逃してるんじゃない、これ普通のゴキブリだねっつって姫丸のオスじゃねえべっつってこんなちっちゃいですし、そうですよね、なかなかあれは見つからないですね。明日ほんと艶やかな素晴らしいゴキブリ。あ、ホラーなゴキブリ、これ珍しいんですよね。ちっちゃくて、ちっちゃくてどこ行っちゃったかわからないですね。いますね、ここです。これこれ見ます、これこれこれ、あ、これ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 で大人なんですね。これで大人ですね、大人メスです。アリよりちっちゃいですよ早いんですよね、動きがまた。これはホラーなっていうぐらいだから飼育はやっぱ難しかったりしますか。あの結構ですね、土入れて、うん、木入れとけば勝手に増えてる感じで飼育自体はそんなに難しくない。これの子供だったらもう分かんないですよね。そうですね、顕微鏡ですね。本当に飛び虫よりちっちゃいぐらいなので結構増えてるなっていうぐらいでしょうかなるほど、はい、じゃあジャイアントドローチ、ジャイアントドローチ、はい、ちょっと気になるんで。この子はそんなにでかいでかいよいしょ、かわいいですよね。痛いんですか。あの足にトゲがあって小さいゴキブリだとそんなに痛くないんですけど、やっぱ大きいと刺さるので痛いですね。でかでもデュビアのオスに似てますね生えてる感じです、あの前鏡がな。結構こんだけでかいゴキブリだとなんか持ったらずっしりなんか歩いてる感覚とかもありますね。顔が可愛くてこう、ガッと掴んで裏返すと目が分かりやすい。あ、で、痛いですよ、結構痛いですよ普通に痛いこれ後ろに蹴られる。カブトムシのメスぐらいある痛さ。ちょっとそんなできませんこう裏にするとこうなんていうんですか、目がこう黒いところなんですけど顔がちょっと白っぽいので目が分かりやすい。マダゴキとかだと目が、ま、あの顔が真っ黒なんで目がどこからどこだか分かんないんですけど、でこう表情があるみたいで可愛いね。なるほど、まあ、ちょっと分かんないですけどね黒ゴキはいないですか。黒ゴキいるんすか。いますいますちゃんといます。増えてます。増えてますここは大体害虫って言われるやつはみんないますね。黒ゴキはどうですか、飼育簡単なんですか。もう簡単ですね勝手に増えてます結構。よいしょ、クロゴキでもそんなに今成虫はいないからですね。クロゴキちょっと取りづらい。さすがにね、僕もね、クロゴキはちょっとね、無理なんですよね卵がこれ、塊ではあったあるのですね。あー、これが卵。でもレッドローチの卵が似てる。あー、そうですね、これです。こんな、あ、こんな感じなんだ。なんかやっぱいいとこがあるとまとめて産んでしまうので、ね、同じこあの別の個体とかがこう集まってきて産んじゃうので、なんか塊に。これがいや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 いいですか。これなんかこれが家にあったら幼虫ですね。これこれ。ああ、いつものやつ。はい。もう薄いあの脱皮したばっかの子もいますね。はい。よいしょ、壁登っちゃいますもんね、こいつらもね。そうですね、まあ、家に出る、帰っちゃうと可愛いです。え、どうですか、デュビアとかレッドローチに比べてこっちの方が繁殖しやすいとかあったりします、はい、あ、デュビア、レッドローチよりは簡単に増えるとは思いますね。はい、ただやっぱり
壁登っちゃうかどうかですね。そうなんですよね。壁登っちゃうっていうのもありますし、繁殖のサイクルはどうなんですか、早いんですかね。あギビアに比べると、うん、どうだろうな、まあ早いとは思うんですけど、まあ、ギビアってこう子供を産むタイプ、あっちは卵を卵巣産むタイプなので、ちょっとそこの違いがあったりしてるので、ギビアみたいに勝手に増えてる、今は増えてるんですけど、すごいちっちゃい時代から、まあ餌用にもできるっていう感じで、あのね、まあ種類飼ってる方はまあ買ってみてもいいんじゃないかと。これはちょっといいかな、いいですね。グリーンバナナローズみたいな、これも綺麗なゴキブリなんですよね。あ、もう外から見えてますね。お、見てください、この緑の美しいゴキブリ。これゴキブリなんですよね。ゴキブリですね。この美しさでゴキブリなんですよ。これ大人ですか？大人です。幼虫はあの真っ黒で、あの土の中潜っちゃってるので。そうなんですね。結構地味なんですよ。幼虫いますか？幼虫いると思います。幼虫、こう小笠原みたいな感じで。本当ですね。はい、これもルリゴキブリの幼虫って言われても分かんないかもしれない。そうですか。ちょっと長いですけどね。こんな感じなんだ。普通のゴキちゃんだ。あ、ヨウモグラ。はい、俺の一押しの、その GKB48 で殿堂入りを果たしている卒業したっぽいんですけど、今2匹で大人気ゴキブリ。飼い方ちょっと簡単に教えてもらってもいいですか？はい、うちではですね、こうやってマット、なんですかね、クヌギのあれですね、クヌギのマットをこう、まあ大体5、6センチ敷いて、その中に落ち葉と、あと昆虫ゼリーとか、あと人参ですね、人参乾燥したようなものを入れてあげてます。ユーカリを使ってないんですね。ユーカリも食べるんですけど、なかなか手に入らないです。そうなんです。っていうので、あのコナラの葉っぱとか、あとカシワっていう葉っぱ、落ち葉を食べるので、うちにその公園にはたくさんあるので、それを一回冷凍してあげてます。これもオスですね。世界で最も重たいゴキブリでございます。行ってみますか。こいつも痛いですよね。そうなんですよ。そしたらこうシャベルみたいになってるんですね。頭がこうかっこいいです。ちょっと一メスですね。ちょっとちっちゃいですけど、かっこいいですよね。でもここまで来るともう甲虫ですもんね、もはや。しっかりと、ほんとかっこいい。前の足の先がこうモグラみたいになってて、へえ、取りやすくなってる。ありがとうございます。はい、こちらオオゴキブリっていうね、こちら日本に生息してる、結構でかくて、俺個人的にかっこいいなと思うんだ結構、成虫の、まあ、黒光りしてるって知ってるんですけど、なんかちょっとなんだろうな、ごつくてかっこいいですよね。かっこいいですね。可愛げもありますね。はい、あ、ちょっともう泥まみれ。見てください、これもかなり人気のゴキブリですよね、GKB で。そうですね、今回の GKB 総選挙で1位獲得した、ね、おー、ゴキブリっぽさがないですもんね。そうなんです、もう可愛い絵しか残ってない感じ。この子はどうなんですか、飼うのは簡単なんですか？あ、簡単ですね。そうなんですね、はい、俺も飼ってみようかな。こう幼虫もさっきみたいなバットローチの幼虫みたいな感じなので、こうルリゴキブリと似てるので、こう土の中潜ってるんですけど、大人になるとかそうなんですね。ありがとうございます。ここめちゃめちゃ勉強になりますよ。ゴキブリが飼いたいという人はこうだって見るだけで勉強になるのに教えてくれるんですね。小さいコロギが来た。お、捕らえた。お願いします。はい、入れます。お、早っ。あ、取った。ホールドした。見てます、見てます。お、来た。あ、一瞬。というわけで、ニューヨーク昆虫自然観察公園の動画、まだまだ面白いシーンがたくさんありますので、次回もぜひご期待ください。